バスから佐賀へ、頂上の重い乗客の新車活動を利用されている。自衛隊と共同で、不祥事の救出活スタワーでは、日本赤軍機が航空救護車としてテントを設営し、救出された負傷者が航空救護車まで安全に行きます。この航空救護車では、赤、黄、緑色のシートが常に敷かれています。赤のシートに搬送された負傷者は、症状が最も重く優先的に治療を受け、病院に搬送されます。赤色の負傷者が搬送された後、中等症の黄色の負傷者が搬送され、軽症の緑と続きます。これをトリアージという多数の負傷者